Pengen cerang sur pengonen labja yins te. ラッキー Labja advice. これは今日の質問を受けた中で本当に私からの助言というかアドバイス、大きなアドバイスだと思うので。Oh yeah. 次の質問読ませていただきます。日本は仏教国と言われていながら、実は仏教の修行を真剣にする人は変わり者、おかしな人というような先入観を持たれがちです。でも実際には真剣に学び修行をすると、思いやりの心や許しの心が増大し、自らも他も幸福にする教えだと思います。日本において仏教に対する偏見をどうやってなくすことができるでしょうか。自分の家族ですら難しいのが現状です。この素晴らしい教えが真に日本に根付くことを望んでしまいますが、何か良い方法がありましたら教えてください。Although Japan is considered to be a Buddhist country, but those who try to practice Buddhism seriously are perceived as a little strange kind of person. But I think if you study and practice seriously Buddhism, it makes you a compassionate and kind person, so that person can make everybody happy. How can I eliminate prejudice towards Buddhism? And how can I help Buddhism to spread firmly in Japan? The landing ngek tangbo ngek tring kesa tangbo shedu kana cerang sur land jaba yins. その質問に対する答えは今日の講演の一番初めに私が答えたものがその答えになっていると思います。Nangchete Japan gi rigjung lukso tegi tene dresone. Tegi dresam ge dusnge. こういう状況が起こっているのは日本ではその仏教というものが、形式だとか伝統だとかそういう器の本だけになって変わってしまっていることが、原因だと思います。じゃないかなと思います。Jumsen nibate pena ngarangi chesa dugraba dugla yang kesa chikpare tatandina ji dupaki lo chungchung yorwa najan lo chungchung desoke nangcho chekendi leba nyingba superstitious dinrechila chashagidu。でそれ今のが一つ目の理由なんですが、もう一つ、理由としてはブータンでも最近ではその若い子たちではその仏教を学ぶとかっていうことはちょっとそれは古いんじゃないとかそういう認識が広まっているようです。로충와 망초 롭종티 때네 눕초기 체릭당 눕초기 따와데서 롭종치를 벤저던 데서 そのブータンの子どもたちがなぜそうなるか、そういう考えを持つようになるかというと、勉強していることがその西洋の、学問形態体系で、どうやって利益を求めるかとかそういうことだけを学んでいるためにそういう考えが広まっています。Tene nupchoki tsenrikdang nupchoki panjor singingi miyuti tset tata ndigi tongche ki samlo mato di gyalne samlo yohamare。でその西洋のその学問体系というのはこの人生一回の死ぬまでの間の人生の間にどれだけ利益を得るかということだけに焦点を絞った学問体系になっていて、死んだ後その次の人生が始まった時に役立つような教えは含まれていません。この人生の中のどれだけの利益を得るかというそれも早く통야요 남주 풀적도 근데 산적이 고방성인데 통야요 말어 그럼 때때 리지 제기요 말 남쪽에 리카데 남주 체릭 생인데 통야요 통야 is visible 남주 풀기도 두징마 낭쳐제나 산적이 고방 톱 세야디 미기 통야요 말어
思ってる。でね、そのブータンの子たちがなぜそういう、西洋の学問に関して親しみやすいかというと、その学問が目に見える飛行機が空に飛ぶとか潜水艦が海に潜るとかというふうに目で見て確認できることに関する説明なので理解しやすいんですけれども、ブッダがその、ブッダの境地を得ただとかっていうのは言葉で説明されても実際それは目に見えないし捉えられないのでちょっと敬遠してしまうという感じになってます。딩게처럼 빼야보지 쉐야였어. これに関していいアドバイスが私にあります。 저런 마하트마 간디 쓰기도 뭐시 유벨라. 皆さんはマハトマ・ガンジーをご存知でしょうか。で마하트마 간디티 깨다체비 줌센데 가르레 저런 사고 유벨라. ガンジーが有名な理由は皆さんご存知でしょうか。 세메 시위 람룩 데르바. セメシ non violence あ、そう 데르바 데바티. そうでガンジーが有名な理由というのはその非暴力ということでその活動が有名になってます。 말왜 저런 사고 그러바데. で皆さんご存知ですよね。 데 코이티 마하트마 간디기 세메 시위 람룩 데 그 가반에 고츠바레. Where did he got that idea from? そのガンジーが有名なその非暴力という考え方と行動なんですが、ガンジー自体は誰からその教えというか行動の指針を得たのでしょうか。 오르스기미당 아메리카입니다. あれそうね、ロシアの人とアメリカの方で学んだそうです。 톨스토이. トルストイと 다티즈 그때는 그 하고서. ラ 톨스토이기 짠에 간디기 세메 시위 람룩데 하고서. そうあれそのトルストイの下でガンジーはその非暴力ということの思想というか、について学んだそうです。 데니 톨스토이당 아메리카 밑에 가네 하고서 스티나. 콘족이 where did they got the idea from? ですね、そのトルストイとアメリカの方々が、その非暴力を誰から学んだのか。 인디아네. インド人から学んだんですね。 간디디 인디아기 민nen가 치슈드레 코랑기 밸류디 라제 젠다직잔 하고게 와래. そんなガンジーというのはインドのその象徴的な人物でさえ自分の伝統を忘れて失ってその外にそれを求めてそんな状況になってます。 디시라 요아레 간주 샤초 게 에시아기 미기 나랑 속에 리중 나랑 속에 짜첨부 디서 짜충중 직차 요아레디. でそのアジア一般の傾向として自分たちの伝統だとかっていう価値をすごく過小評価して外の西洋的なものをそう、貴重視するという傾向が一般的にあると思います。 데능은에 삼노땅나 よく考えてみると 낭추에 낭라 강셰바테 베나 체릭 드지나 아인슈타인 생인데 백게다 첨부르바 아인슈타인데 코게다 쳬비 줌신 찍디 가르시아 요르스나 2 세컨데 근접레스 라비아로 거기 2 세컨데 でアインシュタインという方がいると思うんですけども、彼が説明する理論の中にはその時間というものが相対的だということを説明している記述があると思います。 코 마준빙 헨 로니동 납작이 헨 상제기 두세드 렐리티브레스 랍차르 깨차 닝바레데 でそのアインシュタインの話は新しそうに見えるんですけれども、2500年前にブッダがすでにその時間は相対的だともうすでに説明されています。 대당 대라속박이 때는 오늘 그 낭취에 삼았다나 잠당 닝지다 저랑 라바나지 잠당 닝지 짬지 마임바 시작이 위즈덤 망보여래 디난들 셰랍 망보여래. でこのように仏教の教えっていうのはその優しさだとか慈悲だとかっていうそういう資質と同じそれ以上に、時間が相対的だったりだとかそういうさまざまな現象に対する知恵というかそういうものがたくさん含まれています。 페르나チャランス ペルナランス 자pan 라지나 총기 이코노미 스쿨 요바이나 이코노미 스쿨 오브 이코노미 요나
오늘 있잖아 낭추 다바 죽지 장나 시다야 부차그리 namun nanti dawang 낭추 다바 죽 나서 이코노미 스쿨 나나 장나 시다 팽그레 이코노미를 팽그레 で私は思うんですけれども日本なんかで例えばその経営学の学校だとか経済学の学校なんかがあったらばその6ヶ月間その仏教を学ぶ集中的に学ぶ機会なんかがあったりするとその経済を学んでいる学生なりにすごく利益をもたらすと思います。 가르세나 낭추 나라 텐징 레중 쉐요 이코노미 세긴 게 짜와디 텐징 레중 러스 なぜならその理由というのは仏教で説くところの説明では他の何かに依存して何かが存在するということを説いてましてその経済も実際経済の革新というのも他のもの他者に依存して何かに依存して何かが成り立つというそういう関係があるのでその仏教を学ぶということは経済にとても役立つと思います。 낭추단 데바 예바기 펜저 럽정체나 테네 코리옥라양 팽그레 そういう仏教に、関係したその経済学をもし学ぶことができたならばその環境に関してもとても役立つと思います。 ngaran tinde samtang peje japan la nangchu de yangchar su lebgere tangidus yangchar su targere tangidus で私の考えでは日本ではもう一回再び仏教が広まると思っています。 가레스나 자pen기 미디기 디 줌센라 가버리 줌센 리글람라 なぜなら、日本人は分析したりだとかそういう理由を確定するというそういう頭を使うことにすごく関心が高いから。 디 리글람라 가버요나 디 낭발 가부차그레 そういう知性的な活動にすごい関心が高いならばきっとその仏教に対しても興味がすごく湧くと思います。 이나야 룩소 세긴저 룩소 닝바 다 디디 데요나 테테스 갈레 가부차그레 에스 갈레 가부차그레 데기 なんですけれどもその仏教がもし、その伝統的な形式だとかっていうものにあとそう形式だとか伝統だとかとその仏教の教えがこう混ざってくるとちょっとその、日本で仏教が広まるというのはちょっと難しいかもしれません。 nga dugla pe kange chembo yos ngarangla 仏教ですかね。 dugla ngarangla kange chembo yos ngarangla dugla 가레스나 두기 나전 여러 로 충충 저도 냠도 nga keshe shendo chembo yo で私もそのブータンで若い子たち小さい子供たちとすごい話をしたいんですけれどもなかなかそれがうまくいかなくてとても、困っています。 tene nge keshe sheya de chue tsamjik mayimba korang tsog tene ta ji khala sa dang dang ja tung dang dang tene korang tsog ta pi da minda tene keshe sheya sex money da minda tene shendo yo konzo lo chung chung tsu nyamda 私はそのブータンの若い子たちと、食事の仕方だとかその、お茶の飲み方だとかそういうセックスだとかそういういろんなジャンルのことをたくさん話したいと